魅力的すぎる猫動画。まとめました。握手会を開いてみたら、一匹だけ熱量がすごい。ナイスジャンプ。トライすることが大事。賢いけど被害がすごい。可愛すぎてもはや天使。暑い日の大型根っこがこちら。この可愛さで地球侵略できそう。凹凸ないのに登れてるのすごい。このいたずら楽しくてやめられない。隙を見せた飼い主が悪い。可愛いけどすごい強そう。